吉田さん、ナイト2000むちゃくちゃいいですよ。何がいいかって、まずね、ハンドル、なんかパイロットみたいなハンドルでしょ。あれね、買う前からずっと気になってたんですけども、あれ100人が100人100人もいないか、キットに乗った人はみんな言うんですけども、運転しやすいって言うんですよ。いや、私もね、分かりました。あれ運転しやすいですよ。全ての車があのハンドル選べるようになったらいいのになって思うぐらいですよ。逆にハンドルって円である必要、ホイールである必要ないんじゃないかなと思うんですよ。これでいいですよ、本当に。この分だけこの辺の空間空くんですよね。すごくフロントはすごく見やすいですよ、こうやったら。他にもいろいろとね、あのハンドルによっていいところは結構あるんですけども、その他ね、確かに古い車なんですけども、1980年代の車の作りにしては今でも通用するのはね、まあ、ボディラインであったり、まあ、インパネ周りだったりしてますよね。あれはすごいなと思います。あとね、何よりもかによりも全部を肯定的に見えるんですよ。だってあれはナイト2000のドラマを全部見て、そして憧れまくって、何十年という時間を蓄積してついにあれを手に入れるわけじゃないですか。それはね、ちょっと故障しても、うわ故障した、あの映画のワンシーンと同じだよなってニヤニヤしながら乗ってますよ。で、あれね、みんなそうですけども、ぶち壊れてお金がかかるのはありますけども、あれトラブってね、うわーとかになる人いないんですよ。やったトラブったみたいな感じですよね。いじるのも楽しいというね、そんな形でございます。だから全てが肯定的なんですよ。なんていうのかな、アバターもエクボって言いますけども、まあ、好きな女の子ができたらね、その人の欠点ですら可愛く見えるみたいな、そんなところじゃないかなと思います。人にはとかくね、そういう風な、強い憧れに対する、もしくは強い満足感に対するその先入観というのが大事じゃないかなと思うんですよね。だから先入観があるから何でも肯定的に見えるんですよ。例えば私ね、アフィリエイトについてはものすごいね、先入観としては肯定的なんですよ。だってアフィリエイトでここまで来ましたからね。だからね、アフィリエイトは詐欺だとかね、アフィリエイトは儲かんないっていう人に対しては、またまた生半可なことやってっからそうなんだよってなっちゃいますし、最近の例で言ったらポイントサイト、モッピーというポイントサイトって、あれ2ヶ月ねみっちりやったんですけども、やっぱりね、自己アフィリエイトとかの経験が生きて10万円以上もう現金化できるんですよ。これがね、未確定報酬じゃなくって、いや、これすごいなと思うのは、他のポイントサイトやってる人ってほとんどの人がね、5万円いかないんですよ。ほんと2万3万止まりなんですよ。で、そう考えたらやっぱり攻略方法ってのはポイントサイト手にした人の勝ちだなと思いますよね。そして私が思ったのは、2ヶ月経ったら大体そのポイントサイトをやめて別のポイントサイトに移動するってことなんですよ。この繰り返しが一番いいなと思いました。考えてみたら、自己アフィリエイトも A8 ネットばっかりじゃなくて、2ヶ月ぐらい経ったら私はね、アフィリエイト B とかやってたような気がしますし、それから2ヶ月ごとにいろんな、ね、ポイントサイトを巡っていって、それから ASP が40社ぐらいにトータルでなったかなと思うんですよ。そう考えたら3年ぐらいでもう本当使い倒してますね、隅から隅まで。まあ、そういった形でね、やっぱりどんな先入観を持つかっていうのは、それをどれだけ知り尽くすかとか使い倒すかってことになるんではないかなと思います。ブログアフィリエイトについても私はね、いっぱい作りましたけど、確かにいい印象しかないですし、ジンドゥなんてのはね、本当に1円もジンドゥに払ってないですけども、ジンドゥのおかげでものすごくね、恩恵を受けましたしね、いいことだらけだなと思いますね。 YouTube もそうですよね。で、 YouTube でなんかコメントがついてね、なんか嫌な思いする人がいますけども、それはそれで不幸なことだと思うんですけども、私は嫌なコメントすらネタになるんで、どんどんくれみたいな感じですよね。だからね、もう自分の人生も使い倒すし、自分の人生に関わったものも使い倒すし、そして使い倒した結果、使い古すんじゃなくてね、使われた方もプラスになるように、要するにアフィリエイトだって私にとってはすごくいい先入観を与えるための材料でしかないですからね。私はアフィリエイトに対してはいいよいいよとしか言わないですし、 YouTube すごくいいよとしか言わないですしね、なんてうまくいったんで、ネットワークビジネスだってむちゃくちゃいいよみたいなね、そのもう使い倒して攻略を見出して、 FX もそうですけども、勝てるんだから悪く言うようがないですよね。FX で損しましたって人はね、やっぱり 90% 以上いると思うんですけども、そういう方を目の前にしても、いや私は個人的にはいいことばっかりだったですよとしか言いようがないんですよね。だからどう使うかっていうことなのかなと思いますよね。このカメラ全く使ってません。でもこのカメラ別に損したと思わないんですよね。断るごとにネタで使えますから。と同じように、マトリックスアフィリエイトも、もう今となってはね、もうネタを100万円で仕入れたようなもんですよ。あれは一生使えるなと思いました。なかなかいいんじゃないですか。ということで、今回もマトリックスアフィリエイトをね、タイトルにしましょうか。いってらっしゃい。